はい、では渡辺プロ、あの中級者の方、まあ、B クラスと呼ばれる方々ですかね、はい、に向けての練習方法あればお願いします。はい、まあ、B クラスぐらいの方で、まあ、特に試合に出られるような方の、まあ、練習方法で、はい、結構ゴーストゲームっていう、まあ、練習方法があるんですよ。はい、まあ、例えば、まあ、4個だったら4個をブレイクして最初フリーボールから取り切るみたいなんで、取り切れたら自分に1セットつけて、取り切れなかったら、まあ、仮想のそのゴーストの相手に1セットつけて、ちゃんとそのセットの記録をしてそのゴーストに勝とうっていうゲームなんですけれども、うん、ちょっとそのゴーストゲームを改良したアレンジしたゲームが、はい、まあ、今回ちょっとご紹介するゴーストゲームなんですね。で、何をするかっていうと、新ゴーストゲームそうですね、まあ、もしかしたらもうすでに巷にはあるかもしれないので、渡辺プロ考案のってわけでも多分ないと思うんですよね。なんかいつしかやるようになってたんで、誰から教わったかかなと思うんですけど、はい、まあ、とりあえずブレイクは9ボールのブレイクをじゃあしてもらってよろしいですか。まずは9個のブレイクをブレイクしてもらいます。普通にそうですね、いつも通りそうですね、ブレイクをブレイクしてもらって、今じゃあ、はい、例えばスキル、まあ、JPA でもしやってる JPA のスキル6だとしましょう。はい、なんかじゃあ5にしようかな。 B クラスなんで5ぐらいにします。はい、はい、でじゃあ自分のまずそのスキル例えば5だとしたら、うん、台上に9番を含めた5個残してほしいんですよ。なるほど。この5個だったら自分だったら取り切れる、フリーボールからだったら取り切れるっていう5個を残してもらいたいんですよ。なるほど。そうすると全体の組み立てが見えるようになります。例えばこことここのつながりが難しいから、この球を落とすとこの配置は取りやすくなるんじゃないかとか、ここトラブってるからこっちの球を落としたらトラブル解消できるんだけど、こっちのトラブってる球よりもあこっち側のトラブってる球を解消した方が取りやすいんじゃないかみたいな。はあ、なるほど。そうなんですよ。組み立てる力と、まあ、実際その自分が選んだ配置というか、自分が一番優しいと思って選んだ配置なんで、はいはいはい、球をその配置を取り切って、はいはい、きちんと自分のセットにつなげるっていう。9番は残す。そう、9番は残します。通常で。で、ブレイクに今1個入ったんで、この状態からあと3つ落とせば、大丈夫、5個になりますよね。はい、でこの3つがなければ、この残ったテーブル上の5個だったら取り切れるって思う球をじゃあ3つ落としてもらって。なるほど。もう手で取っていく。そうです、そうです。5本でも落としてみてください。ね、まず僕思うに8から9ちょっといやらしいので、あ、そうですね、1番は捨てよう。そうですね、8番捨てよう。この辺もちょっとややこしいので、ややこしいですね。いらっしゃいますね。ポケットは通ってるから、どっちか消したいって、どっちも消すもありだな。5から7の関係性が、まあ、いいと思うので、いいですね。この2つを消します。はい、はい、いいですね。この2つを取ります。この5個で、フリーボールから、はいはいはい、ここさえちゃんと出せれば、そうですね、そうですね、になりやすい、まあ、自分自身もそうなんですけど、練習のための練習になりやすいので、練習のための練習。そうです、そうです。なるほど、それは素晴らしい、いい言葉です。そうです。やっぱ試合のためにみんな練習すると思うので、はい、なるべく試合の臨場感で取るっていうのすごい勉強になりますね。ちゃんと組み立てないと適当に取るっていうわけじゃない。そうです、そうです。その段階である程度関係性を見てっていうのが、そうです、そうです、そうです。すごい勉強になります。これは流行りますね。あ、ちょっといいですね。これは確かに JPA って、まあ、やってない方もいるとは思うんですけども、
多分 B クラスとかだと4個、5個、6個ぐらい。なるほど。 B クラスだったら7個、8個、うん、まあ、ブレックで落ちちゃうんですけど、フリーボールからだったらやっぱり取り切りたいので、綺麗に散ってたら、はい、これ上級者というよりは中級者ですね。そうですね、上級者はブレイクし、フリーボールだったら絶対取り切りたいですね。そうですね、4、5、6個ぐらいやっぱり確実に。はい、なるほど、わ、はい、かりました、ありがとうございます、はい。